どうもこんにちは、ナッチでございます。皆さん届きましたか？フェスゲンヒロインのね、あの進化形態変更に伴うお詫びみたいなやつ。僕はですね、ご存知の方もいるかもしれませんけども、こんな感じでね、はい、まずミトが15体進化させてありました。はい、そしてロミアが15体ね、進化させてありました。イコールキノエルが30体届くはずだったんですけども、こちらご覧ください。溢れました。まさか運営からのこのお詫びで溢れるとは思わなかったよね。以前にもホノリンスペシャルとかで溢れたことはあったんですけども、まさかこうなるとはね、思いませんでしたね。はい、ということでこれで終わるのも良くないし、これ消化しないと消えないんで、ちょっとダンジョンの内容もね、今回見てみたいと思います。フェスゲンヒロインお詫びダンジョン、一部フェスゲンヒロインシリーズの進化形態変更に伴い、3月2日木曜日メンテナンス時点で進化後のモンスターを所持している進化有効期間24時間。はい、やってみましょうか。文字がね、潰れてますね。非属性モンスター分、スタミナゼロ、素晴らしい。非属性モンスター1分かもしれませんね、これね。そんなことはないでも、あ、これ友情ポイントも稼げなくなっとると。なるほど。さあ、やってまいりました。そう、コインがね、パクれるっつうことなんで、シーフで来てみたんですけど、さあ、果たして、どれだけお金が稼げるでしょうか。ソーラーレーザードン。は？おい、0円。0円？あれ？話が違うぞ。0円ってどういうこと？もしかして、もしかして、ちょっと待ってね。デブちゃんもいるんですね。これデブちゃんめっちゃ弱かったりする。0円。あ、わかったわかった。ノエルが落とすんだな、きっとな。だろ、そうだろ、お前が経験値とコインを落とすんだろ。うわ、めっちゃ金持ちやん、あいつ。経験値はまあ少なめですけど、お前はもちろんレベルマックスだよね。うまい。なんかこのデブちゃん2体もうまい。コインがうまい。コインが素晴らしい。はい、っていう動画なんですけど、いやー、ちょっとね、ちょっとこれはシーフとかガネーシャ持ってる人有利だよね。コイン統一じゃないっていうね。ぜひね、お詫びダンジョンもらえた方はやってみてくださいという、すごい短い動画でございました。以上、ナッチでございました。バイバイ。